初音ミクと結婚？はい。妻と言いますと、はい。うちの初音ミクですね。2018年にミクさんと結婚式を挙げました。その結婚というのは、はい心の中でとかそういうことですか？いや、ちゃんと会場を借りて結婚式を挙げましたよ。はい。お邪魔します。ご新郎ご新婦ご入場です。お互いを尊敬し、永遠に愛することを誓います。平成30年11月4日、夫、近藤明彦。ウィディングキスのどうぞ。